まずは、カプコンさんからのコラボゲーム、ストリートファイター。ストリートファイターは言わずと知れた、世界的人気を誇る格闘ゲームで、その人気ゆえか、モンハンとのコラボの関係も、かなり深くなっています。格ゲーと仮ゲーがコラボしているのか。そのコラボ内容は、ストリートファイターでおなじみ。あのキャラクターたちになりきれるというもので、ある時は、アイルーが中国拳法の達人、春麗の身につけていたドレスを模した防具、春麗猫シリーズを装備し、彼女の愛用品のスパイクも、武器としてしっかり登場。あらかわいい。それだけでなく、アクションの際の SE は、ストリートファイターの音に変更され、挙句の果てには、お供の声まで春麗の声に変更。原作と春麗ちゃんファンにはたまらないですな。そしてまたある時には、なりきりブランカを装備したアイルーが、アマゾンで育った野生児、ブランカになりきり。武器としては、鉱物のピラルクが実装されたりと、完全にネタぶりされた、見事なコラボが見られます。ちなみに、これらのお供防具を手に入れるには、ストリートファイター、最強流入門道場という、クエストのクリアが必須で、そのクエストの主要対象である、ラングロトラとドスマッカオに、白羽の矢が立ったのも、体を丸め突進する、ローリングアタックを得意技とする、ブランカとラングロトラ、強靭な蹴り技を得意とする、春麗とドスマッカオといったように、原作を彷彿とさせる小ネタが、仕込まれていたからだと思われます。なんなら、ラングロトラとドスマッカオの、華麗なコンボも見てみたかったぜ。そんなストリートファイターコラボですが、実はコラボしていたのはお供だけではなく、ハンターにも、ストリートファイターのキャラを模したなりきり防具があり、主人公であるユウとサクラは、モンスターハンターワールドにて、重ね着防具として登場し、有料のアクションでは、昇竜拳や、波動拳が追加されているほか、男女兼用の装備となっているので、女性ハンターが、筋骨隆々なゴリマッチョに変身したり、男性ハンターが、ビッグボインなボーイッシュ美女に変身したり、いろんな意味でお楽しみが増えています。この人たち、ついにモンスター相手に戦い出したのかよ。そして、最新作のモンスターハンターライズでは、人気キャラクターの、ゴーキも登場。クエストクリア時の演出が、特殊なものになっていたり、クナイの代わりに波動拳を出すことができたり、鉄柱シギも独自の必殺技が用意されたりと、原作ファンには嬉しい、細かなギミックが多々あります。こうなると、本格的に素手頃でいい気が。そんな悪い予感は的中し、なんと、実際に豪気の重ね着防具を装備して、片手剣を使うと、なぜか武器が消え、本当に素手頃で戦うことができるという、謎仕様まであります。モンスター相手に、素手でボコスカと殴る絵は、さすがにシュールですね。続いては、カプコンさんの誇るホラータイトルの金字塔、バイオハザードとモンハンとのコラボ。すでにバイオ3では、我らがフルフルさんも、ハンターガンマと名を変え登場してたしな。あんなコラボと呼べるかわからない、スレスレグレイラインのものではなく、本家シリーズでは、モンスターハンターワールドと、バイオハザード、RE2 が、超大々的にコラボされていたんだ。そして、まずこのクエストで戦うことになるのが、特殊個体の、シオマトウバルハザク。もともと、BOW チェックな見た目してたし、バイオコラボにはもってこいのモンスター。何ウイルスに感染したのか謎な、バルハザクですが、この特殊個体以外にも、ダッシュやアイテムの使用、通常の体力回復手段が制限される代わりに、ダメージリアクションが無効化され、体力が自然回復していく、ゾンビ状態や、それを回復するための、コラボ限定アイテムで、原作中にも登場していた、グリーンハーブとレッドハーブも登場。もともとゾンビ耐久な、ハンターがゾンビになんてなったら、リッカーやらクリムゾンヘッドやらが、可愛く見えてくるからな。そんな、バイオらしさ満点なクエストをクリアすると、いつでもゾンビになれるジェスチャーや、バイオハザード RE2 の主人公である、レオン・スコット・ケネディと、クレア・レッドフィールドになりきれる、特殊防具も作成可能に、しっかり顔面も RE2 しよう。ってことは、レオンは割れちゃってるのね。できることなら、国宝級イケメンだった、フォーの顔であって欲しかったですが、そんなレオンとクレア以外にも、バイオに登場する生物兵器、タイラントに着せ替えられ、もっと急ないじられ方をしてるキャラクターがこいつ、一体誰だ？なんと中身はみんな大好き？受付上で、身長やボイスはそのままに、見た目がタイラントになった姿を、本編のムービーで垣間見ることができるんだ。着せ替えでタイラントにされちゃう受付上って。続いてのモンハンとのコラボゲームは、ロックマンシリーズ。ロックマンとのコラボは、モンスターハンター 4G、モンスターハンタークロス、モンスターハンターワールド、モンスターハンターライズでされていて、お供が、ロックマンや、相棒のラッシュの姿になる防具。ロックマンといえばの、ロックバスターがお供武器として登場していたり、ラッシュをかたどった、ラッシュハンマーが登場したりと、人気ゲームなだけあって、こちらも相当ボリューミー。どれも抜群に可愛い。まず、ロックマンのなりきり防具では、武器を変えることで体の色が変わる、原作通りの仕様を再現してか、お供ロックマンも行動に応じて、50種類近いレパートリーの中から、体色を変更させるギミックがあります。とんでもない力の入れようだ。
さすがはロックマン。他にも、抜刀時には、左手がロックバスターになったり、力尽きた時は、ロックマンが死亡した際の SE に変わったり、かなり細かく作り込まれていますが、モンスターハンターワールドとのコラボでは、ドット絵でレトロ要素が押し出された、ファミコン版のロックマンへとモデルチェンジ。そして防具だけでなく、ロックマンの武器、ロックバスターもオトモ武器として登場。ロックバスターってことは、ビームやらで遠隔攻撃できちゃうのか？まあ、実際はバスターとは名ばかりに、思いっきり打撃武器なんですが、そんなロックバスター改め、ロックハンマーを入手するには、イベントクエストをクリアする必要がありますが、このクエストでは、装備している武器種によって、闘技場の BGM が、ファミコン版のロックマンの楽曲に変化する、ノスタルジックすぎるギミックも施されています。お父さん世代大歓喜ですね。そして、モンスターハンターライズとのコラボでは、ロックマンではなく、相棒のラッシュが登場。モンスターハンターライズからは、新しく犬のお供も出てきているし、犬型ロボットのラッシュとは相性ぴったりだな。そんな重ね着防具、なりきりラッシュを装備すると、ドリフト後にはラッシュジェットが作動し、足がジェット推進に変形したり、ダッシュ中に飛び降りると、ラッシュコイルが作動し、背中からバネが飛び出たりと、見た目以外にも、まさにラッシュになりきれるギミックが施されています。コラボしてる作品も多いし、どれも細かく作り込まれてるので、モンハン×ロックマンは、かなり熱いコラボだね。続いてのモンハンとのコラボゲームは、デビルメイクライ。モンハン同様、カプコンのアクションゲームですが、デビルメイクライで倒すことになるのは悪魔。そして歯の浮くような匂いセリフを吐き、よりスタイリッシュに戦う。中に心くすぐられる作品です。どうしよう、めちゃくちゃ好きなんだが。そんなデビルメイクライの主人公、ダンテから依頼を出され、モンスターハンタークロスとデビルメイクライとのコラボクエストが配信。そのクエストの依頼文を見てみると、おい、聞こえるか？一匹、化け物がそっちに逃げちまった。まあ化け物と言っても大したことはないさ。筋肉以外に中身の詰まってない、ただの虫けらだ。そっちでどうにかしてくれ、礼ならちゃんとするからさ。といった感じで、狩猟対象のどう猛かゲネルセルタスを、中身のない虫けら呼ばわりと、ダンテらしい煽り口調、主人公とは思えない口の悪さ。その中身のない虫けらを倒すとどうなるんだ？モンスターハンタークロスでのコラボクエストでは、お供がダンテの格好をしたお供装備を手に入れられます。これが本当の悪魔猫ってわけだ。そして、モンスターハンターワールドではついに、ハンター用のダンテなりきり防具と、ダンテの魔剣という武器が登場。どことなくがたいが良い気がするけど、やっぱかっこいい。気分はもうデビルハンターですが、この防具には、特殊演出が数々用意されていて、スリンガー弾の装填時は、原作に登場するマグ、ナイトメアベータが召喚されたり、クラッチクローではクローの代わりに、デビルブリンガーという、悪魔の腕で掴む特殊演出がされています。そして、魔剣と言っているのに、ダンテの魔剣はチャージアックスに分類され、一見何も装備してない右手には、盾となる魔法陣を発生させ、盾付き時には、火炎のマグ、イフリートが出現。斧モードや、チャージ後のためアクション時には、魔剣は雷の魔剣、アラストルに変化。見た目でほ普通な巨剣ですが、蓋を開けてみると、デビルメイクライらしい。スタイリッシュエフェクトが、ふんだんに盛り込まれていたようです。本当にハンターから、デビルハンターに転職できちゃいそう。ところで、ずっと気になってたこの BGM は何なんだ？これは通称、アイルーメイクライと呼ばれ、デビルメイクライの骨太ロックンロールな楽曲に合わせ、アイルーがおなじみのあの鳴き声で大合唱。途中からは3歳爺さんも加わり、賑やかに叫びまくる、なんともカオスすぎるアレンジをされた曲で、モンスターハンターワールドでのコラボクエストでは、装備した武器種によって、クエスト中に流れる BGM が変わる演出があったんですが、なぜか片手剣だけは猫に乗っ取られ、この魔改造された曲が流れていたんだ。3歳爺さんが、悪魔に取り憑かれてるレベルではっちゃけまくってやがる。続いてのモンハンとのコラボゲームは、逆転裁判。頭脳戦で戦う謎解きゲームが、まさかのモンハンとコラボしているのか。さすがに仮そっちのけで、原作通りの、法廷バトルが繰り広げられはしませんが、クエストの依頼文を見てみると、闘技場でドスギアのスニトウが、お互いの無罪を主張しているとのことで、そんな被告人を、両成敗するべく戦うことに、告発されたドスギアノスが、互いの無実を主張し結託したのか。そもそも何やらかしたんだこいつら。濡れ衣を着せられてしまったのか？2体で完全犯罪を企てているのか？謎は深まる一方ですが、そんな裁判を終え、限定素材を手に入れると、主人公の、なるほど雄一を模したお供防具と、逆転裁判の名台詞、意味あり、がパネルとなった武器、意味ありパネルを入手できます。こんなんを武器として使ってる方がよっぽど、意味あり。弁護人の申し立てを却下して、防具の紹介をさせていただくと、頭防具のニャルホドヘッドは、主人公のナルホドウユウイチの、後頭部がツンツンになった、逆アルバトリオン的な髪型が、そのまま再現されていて、同防具のニャルホドジャケットの胸元には、しっかりと、弁護士バッジも付けられています。見た目は弁護士猫ちゃんだけど、議論で解決することはせずに、最終的には、鉄拳制裁で済ませちゃう、なんちゃって弁護士なんだけどな。
続いてのモンハンとのコラボゲームは、ストライダー飛竜。うん、聞いたことがないゲームだな。ストライダー飛竜は古い作品なので、知らないハンターさんも多いかもしれませんが、ググってみると、カプコンさんより、1989年に制作されたアーケード作品だそう。今から30年以上も昔の作品が、コラボされてたってことか。よほど人気なゲームだったんだな。そんなストライダー飛竜とのコラボでは、主人公の飛竜が愛用していた、剛健サイファーが登場。この飛竜というキャラクターは、ストライダーズという、戦闘と諜報のプロフェッショナル集団に所属する、いわゆる、忍者的なノリのキャラクターなので、武器もしっかりと忍者らしく、双剣、双剣。基本的には、日本一対となるのが双剣ですが、飛竜がサイファーを一振りだけ持っているという、原作の設定に合わせたのか、モンハンシリーズ初となる、一振りの双剣が誕生。なので脳刀時に、腰に刺されている剣を見てみても一本のみ。いざ抜刀してみると、右手には剣、左手は素手という奇妙ないでたち。しかし、こんな見た目でも双剣なので、もちろん攻撃は通り、素手でも尻尾をぶった切ることは可能です。謎仕様で武器が消えてたり、素手で攻撃したりに関しては、モンハンシリーズは前科ありまくりだからな。そんな中でも、ひときわシュールなのが武器の時モーションで、右手に武器を持ち、左手は素手だったことで、砥石を使うと、剣を持った右手で何もない左手を砥石で擦る、という、見ようによっては、ワイルドすぎるリストカットに見えなくもない場面に遭遇、せめて左右逆であれ。続いてのモンハンとのコラボゲームは、オオガミ。オオガミは赤い模様を持つ、白いオオカミ姿の太陽の神、アマテラスが主人公の和風アクションゲームで、コラボクエストではなんと、その神様になりきれる装備、オオガミ猫ズキン、マフツの猫鏡が登場。こんな神様いたら毎日オオガミに行きたいぜ。上下意識揃えることができれば、猫なのに、あのアマテラスを再現することができるんだ。デフォルメされたアマテラスって感じで可愛い。これでもかなりのクオリティでしたが、モンスターハンターライズでは、新たに犬のお供が追加されたので、まさか、そのまさかで、モンスターハンターライズとのコラボでは、本当にアマテラスそっくりな姿になりきれる、重ね着が登場。そして見た目だけではなく、アクションの待てを行うと、原作にも登場していたアマテラスの仲間、一寸が、ガルクの周りを飛び跳ね、あのゴニョゴニョ声で話していたり、おやつをあげると、なんと一寸ごと食べてしまったり、通常の移動では葉っぱが舞い、水面の移動ではハスの葉が生え、ドリフト後には走った後にハスの花が咲くという、細かすぎる小ネタが施されています。神々しい。続いてのモンハンとのコラボゲームは、魔界村。魔界村は、騎士のアーサーを操作し、魔物を倒しながら、魔王に囚われた王女の救出を目指す、2D 横スクロール型のゲームで、言うならば、ゴシック洋風世界観なマリオ。モンハンとのコラボでは、ハンターとお供それぞれに、魔界村シリーズの主人公、アーサーの着ている、鎧を模した防具が登場。アーサーが身につけていた鎧はもちろん、特徴的な髭まで、ちゃんと再現されていますが、原作通り、敵の攻撃を食らって鎧が粉々に砕け、万一のおっさん姿になることはないのでご安心を。そこまでは再現されていなかったか。お供のコラボ防具である、アーサー猫シリーズは、モンスターハンタークロス。ハンターのコラボ防具である、重ね着アーサーは、モンスターハンターライズで登場していましたが、特に、モンスターハンターライズでのコラボ防具に至っては、なりきり防具ということで、まんまアーサー。一言も喋ることがなかった原作を意識してか、重ね着を装備すると、ハンターのボイスはなくなり、クエストクリア時には、カクカクと動く特殊演出が流れ、投げくないは槍に変化。そして、この槍を投げる際のモーションも、その場で立ち止まり、右手を振り下ろして投げる、魔界村のアーサー特有な、あのコミカルモーションが再現されています。一気にレトロゲームをしてる気分になったぜ。ちなみにこの槍投げ、投擲中は移動ができなくなりますが、区内に比べて2倍以上の威力があるほか、連射も可能なので、アーサースタイルでモンスターを狩ることも可能？一体どんだけ時間がかかることやら。続いてのモンハンとのコラボゲームは、任天堂より、スーパーマリオブラザーズ。世界的ゲームタイトルとのコラボということで、モンハン界に出張してきているのは、もちろんあの兄弟。コラボ防具は、お供がマリオのコスプレをしている、マリオ猫シリーズ。ルイージのコスプレをしている、ルイージ猫シリーズが登場しています。お供が着てれば、何でも可愛くなっちゃう。イメージカラーに沿ったハンチング帽に、オーバーオール。立派なお鼻に口ひげだけでなく、なんとマリオ防具を装備すると、ルイージ防具よりも若干太めになるという、原作通りな細かいところまで再現されています。お供も二人いることだし、マリオ&ルイージの兄弟コンビで連れ回したいぜ。そして、そんなマリオ&ルイージの防具だけでなく、モンスターハンター 4G でのイベントクエストでは、これぞスーパーマリオというべき、特殊ギミックが用意されていて、主要対象の、ババコンガとババコンガーシュの、尻尾をよく見てみると、何やら怪しげなキノコ、普通は青いキノコだったよな。しかし
このクエストの答えは、赤と白の色をしたマリオおなじみの、スーパーキノコが尻尾から生えていて、戦闘が進んでいけば、ババコンガはいつも通りキノコをむしゃむしゃ、何やら嫌な予感がしてきた。すると案の定、ピロピロピロと、聞きなじみ深いあの効果音とともに、ババコンガがいきなり巨大化し、最小金管サイズから、一気に最大金管サイズに変身。モンハンシリーズでも異例の、クエスト中に、最小から最大サイズへ巨大化をしてきます。まんまみーや。続いてのモンハンとのコラボゲームは、ゼルダの伝説。ゼルダとのコラボは、モンスターハンター4から、モンスターハンターダブルクロスまで実装。コラボクエストは全部合わせると7つもあって、クエストの依頼は、伝説の姫君をはじめ、勇者を導く妖精やら、海賊の少女やらと、作中に登場していたキャラクターを、イメージさせる人物からされています。伝説の姫君は、もちろん、ゼルダ姫。勇者を導く妖精は、時のオカリナでナビ役だった、ナビー。海賊の少女は、風のタクトに出てきた海賊、テトラからの依頼だったんだな。そして、こんだけ多方面からお願いされちゃってるので、原作に登場していた武器や防具も、かなりの数が登場していて、緑の衣に身を包んだ、おなじみのリンクの姿になれる、勇者シリーズや、ゼルダの伝説、ブレスオブザワイルドのリンクを模した、ハイリアシリーズ。さらには、お供が子供リンクの姿になる、リンク猫シリーズなんてものも登場。リンク猫ちょっと不気味だな。さらに防具だけでなく武器も、勇者の弓や、ブレスオブザワイルドに登場していた、古代兵装、弓、勇者の剣を強化していくことで、ゼルダシリーズおなじみの、マスターソードにもなります。武器も合わさって、まんまリンクになりきれるってわけだ。続いてのモンハンとのコラボゲームは、動物の森。猛獣だらけだけど、モンハンもある意味では動物の森だしな。しかし、モンスターハンター 4G で実装された、動物の森とのコラボクエストでは、猛獣なんてものは一切登場せず、おとなしく無害な、アイルー&メラルーが登場。そしてそのクエストの達成条件は、カジキたった一匹の納品。カジキなんかいたっけか？このカジキは、モンハンに登場しているカジキマグロのことではなく、動物の森で釣ることのできる魚で、カジキの他にも、ノミやモンシロチョウ、金ヤンマにオオクワガタ、アジ、デメキン、カジキと、動物の森ではおなじみの、魚や昆虫たちも登場し、素材の説明文は、動物の森で採取した時に表示される、あのコメントがそのまま再現。仮ゲーの技のモンハンが、一気にほのぼのした雰囲気になってきた。そしてクエストをクリアすることで、見た目だけでなく声まで、しずえさんとリセットさんになりきれる、コラボ防具を入手できます。サイズ感も合わせて、とんでもない再現度になってる。さらに独自の仕様として、しずえさんのなりきり防具では、肉を焼いたり、クエストを成功することで、可愛すぎる満面の笑みを見せてくれ。リセットさんのなりきり防具では、お供の伏せ状態が、土に半身潜った、まさにリセットさん状態になることができます。セーブせずに電源を切ったら、モンハンでもあのクソナが、ありがたいお説教を聞けるかも。続いてのモンハンとのコラボゲームは、メトロイドシリーズ。メトロイドとのコラボでは、主人公のサムス・アランを模した、限定装備が登場していて、バリアスーツシリーズ一式を装備すれば、おなじみのあのサムスの姿。ゼロスーツシリーズ一式を装備すると、パワードスーツを脱いだ、生身のサムスの姿になります。メカニックなパワードスーツという、男のロマンが詰まった装備から、ピチピチスーツに身を包んだ美女という、男のロマンまで詰まっているんだな。そんなスーツは、原作では特殊なバイオ素材をもとに、超高度文明を誇る、超人族という種族の手によって作られ、装着すると、サムスとスーツが生態的に融合。遺伝子情報によって稼働するという、超ハイテクマシーンとなっていて、モンハンでも一式装着することで、特定のアクションを行った際の効果音が、原作仕様になっていたり、サムスの右手についているアームキャノンを、ライトボーガンとして再現。内蔵されている烈光弾速射の見た目は、完全にビームだったりするので、もしかしたら鍛冶屋のおっちゃんの技術力は、超人族かおまけかもしれませんね。とてもそんな技術力があるとは思えないな。続いてのモンハンとのコラボゲームは、スターフォックス。スターフォックスとのコラボでは、主人公の、フォックスマクラウドになりきれる、フォックス猫シリーズというお供防具と、フォックスの愛用している銃、ブラスターを模したお供武器、ブニャスターを作成できます。キツネなんだか猫なんだか、ややこしいネーミングですが、頭には通信機を模した、フォックス猫マイク。胴は白いジャケットに赤いスカーフという、フォックスそっくりないでたちで、見事なキツネっぷり、尻尾まで、ちゃんとフォックス仕様になっているんだな。ここまでは、完璧にスターフォックスのリーダーでしたが、いわゆる光線銃なブラスターは、さすがに再現されず、ビーム等を発射することもなく、他の武器同様にボカボカと殴って攻撃。武器の解説文ではご丁寧に、故障中なので殴って使うべき、という、投げやりすぎる説明がされています。続いてのモンハンとのコラボゲームは、ファイアーエンブレム。ファイアーエンブレムからは、主人公のマルスになりきれる、防具、スタ
ターロードシリーズと、彼の使用していた剣、ファルシオンを模した、片手剣、真剣ファルシオンが登場。高貴な見た目的にも、かなりファンタジー感が強くなってるな。コラボクエストの狩猟対象も、どう猛化したリオレウス希少種なので、まがまがしい息を放つドラゴンを、真剣で討伐するという、どこぞやの、ファンタジーな昔話展開で狩りを楽しめます。そしてこのファルシオンという真剣は、ファイアーエンブレムシリーズではおなじみ、シリーズの顔とも呼べる剣で、原作では全てのドラゴンに対する特攻があり、モンハンでは、高い竜属性値を持つ片手剣という形で、再現されています。竜属性武器だから仕方ないんだけど、攻撃時の黒い稲妻エフェクトのせいで、とても真剣と呼べるほどの、神聖な剣には感じられないんだが。続いてのモンハンとのコラボゲームは、メタルギアソリッド。隠密行動でステルスキルしていくメタギアが、まさかのモンハンとコラボか。このコラボでは、クエスト中の BGM や、モンスター発覚時の効果音が、メタルギアソリッド、ピースウォーカーのものとなり、コラボ防具として、スネークと、ザ・ボスになりきれる、編成機能付きの防具が登場。見た目はもちろんながら、指定のアクションにより、スネークおなじみの、様々なセリフをモンハンで聞くことができてしまいます。トラスだ。自救し。まだやれる。まさに夢のコラボだ。そしてメタギアコラボでは、他のゲームコラボとは異なり、メタルギアソリッドに、モンハンのモンスターが登場するという、逆輸入コラボもされていて、メタルギアソリッド、ピースウォーカーでは、リオレウスやティガレックスが登場。ハンターではなく、伝説の兵士が重火器でモンスターと戦うのか。絵的に怪獣の特撮映画でも見てる気分。そんなモンスターたちが生息する、島への案内役として、アイルーも登場していて、スネークとアイルーとの、貴重な会話シーンも垣間見れます。大した猫だにゃ。よし、行くぞトレニャ。スネークのノリの良さにびっくりです。さらに他にもコラボオリジナルモンスター格竜ギアレックスが登場。モデルとなったのは、原作に登場していた、メタルギアレックスという、格闘祭の二足歩行型戦車ですが、体全体をトゲトゲしい光覚に覆われ、頭部に生えた王冠のような角、片翼の翼を模した槍状のビーム発射弁と、モンハンのコラボらしく、モンスター感もプラス、しれっと出てきてても、わからないくらい自然だな。このギアレックスを討伐すると、兵士を弾丸として発射する、最強合体兵器、人間パチンコが作成でき、いろんな意味でぶっ飛んだコラボでしたね。最強合体兵器、人間パチンコ。続いてのモンハンとのコラボゲームは、ソニック。ソニックとのコラボは、モンスターハンター 4G と、2021年11月26日からは、モンスターハンターライズでも実装され、モンスターハンター 4G では、お供の見た目や音がソニックになる、ソニック猫シリーズや、原作にて登場した、カリバーンという剣が、お供武器として登場。そして、モンスターハンターライズからは、過去コラボから引き続き、アイルーの重ね着装備、着ぐるみソニックだけでなく、ハンターもソニックを模した姿になれる、ソニックウェアや、前回は依頼人止まりだった、テイルスの重ね着、テイルズガルクが登場。なんか色々とパワーアップしてる。さらに、この着ぐるみソニックを装備することで、ダッシュがスピンダッシュに変化したり、またたび玉を使用することで、全身金色の、スーパーソニックへの変身ができるようになっています。めちゃくちゃ速そう。しかしあくまでも、重ね着なので移動速度はそのまんま。くるくると超スピードでスピンしながらも、しっかりとやや後方を並走してる絵は、なんともシュールですね。続いてのモンハンとのコラボゲームは、ファンタジー RPG の金字塔、ファイナルファンタジー。FF とのコラボでは、限定の装備やクエストどころか、ファイナルファンタジー14より、オリジナルモンスターとして、モーションも一から作られた、ベヒーモスがゲスト出演を果たしています。確かに、見た目的にはモンハンにいてもおかしくはないけど、まさか新モンスターとして登場していたなんて、超ビッグ待遇だったベヒーモスですが、その種族分類はなんと固有種。戦闘の際は、フィールドを覆い尽くす規模で竜巻を巻き起こしたり、イカ槌を落としたり、隕石を降らしたりと、様々な魔法を繰り出してくるので、他の生物とは一線を画す、強大な存在である固有種と言われれば、納得な気もしますね。竜巻に落雷に隕石とか、規格外すぎるぜ。中でも危険なのがベヒーモス最大の技、エクリプスメテオ。派手な予備演出の後に空が赤く染まり、超巨大な隕石を落としてくるというもので、食らってしまえば確定で即死。そしてその攻撃範囲は、当たり数マップにも及びます。
楽しいコラボクエストのはずが、ただの死にゲーじゃねえか。この即死を免れるには、フィールドにある遮蔽物に隠れて対処するか。コラボ限定アクション、ジャンプを使って、超シビア判定の中回避するしかなく、このエクリプスメテオをはじめ、ベヒーモスの注意を引きつける、ヘイトシステムや、パーティー内でも、タンク、アタッカー、ヒーラーで、しっかり役割分担をする必要があることからも、公式さんからマルチプレイ推奨と公言され、パーティーで協力して戦う、FF らしい仕様が再現されています。防御を高めたハンターが皆の盾となり、敵士を集めている間に、火力のあるハンターがベヒーモスを集中砲火。そしてヒーラーがタンク役を回復でサポート。まさに一丸となって戦えるのは楽しそう。と思ったけど、ぼっちでした。まあ、何もコラボを楽しめるのは仮だけではなく、専用の BGM も用意され、ダメージ表示の仕様も FF 風になっていたり、ストーリー調で進んでいくコラボクエストには、モーグリやサボテンダーといった FF シリーズおなじみのキャラクターたちも登場しているので、元気出してくださいな。そして、ベヒーモスの素材からは、総中コン、ゲイボルグと、防具のドラケンシリーズが作成できます。キヨマサー、このドラケンシリーズは、どこぞの暴走族の、副総長になりきれるわけではなく、FF のジョブの一つ、竜騎士をモチーフにした装備で、竜騎士の持つ槍を模した、ゲイボルグと合わせれば、まさに竜騎士姿で戦うことができます。続いてのモンハンとのコラボゲームは、ホライゾン、ゼロドーン。モンスターハンターワールド及び、モンスターハンターワールド、アイスボーンでコラボされ、そのコラボクエスト数はなんと、驚異の6クエスト、ホライゾンコラボも、かなりの大ボリュームになっているんだな。それぞれのクエストをクリアし、コラボ限定素材を手に入れることで、お供が原作に登場する、機械獣になりきれる、機械獣猫シリーズや、バヌーク族、開拓者になりきれる、EX バヌークアルファシリーズ、ホライゾン、ゼロドーンの最強防具である、EX シールドイーバー、原作にも登場した武器、ストームスリンガーや、主人公のアーロイになりきれる、アーロイアルファ。彼女の弓を再現した、アーロイの弓を作成できます。さすがにコラボ武器や防具も、かなりの数登場しているんだな。アーロイ装備に関しては、シリーズスキルでスタミナ上限突破。潜伏や、追跡の達人というスキルも発動し、高度な知能を持つ機械がはびこりながらも、文明崩壊した世界を一人探索し、ハンターとして旅を続ける、アーロイの能力が忠実に再現されていますね。続いてのモンハンとのコラボゲームは、アサシンクリード。アサシンとして敵を次々と暗殺していく、アサクリシリーズとのコラボらしく、モンハンでは、気配を隠し、一部の移動速度を上げ、気づいていないモンスターへ攻撃すると、大ダメージを与える、アサシンの装衣、というコラボ装衣と、アサシンクリード、オリジンズの主人公、バイク神にまとう衣装をイメージした、重ね着装備、バイク衣装が登場。原作では、腕に仕込まれたアサシンブレードを使って、敵の心臓を一突きにしていたけど、さすがにモンハンのモンスター相手には、通用しなかったようだな。後ろから、ジャグラスの群れに紛れて、グサ。高所からイーグルダイブして、グサ。ができたら、どんなモンスターでも楽勝でしたが、未発見時の敵に、強烈な一撃を負わせるという効果で見れば、原作がかなり忠実に再現された、アサシンらしい能力だと言えますね。そんなアサシンの装衣は、アサシンクリード2の主人公、エチオアウディトーレが着ていたものをモデルにされていて、装衣を装備し、草陰に身を潜める姿は、さながらアサシン教団のアサシン。モンハンの武器では、暗殺なんて繊細な攻撃は不可能だけどな。最後のモンハンとのコラボゲームは、ウィッチャー3。ウィッチャー3とのコラボでは、プレイヤー自らがゲラルトを操作し、古代樹の森に起きた異変を、ストーリー仕立てで調査していくこととなります。モンハンの世界を、ゲラルトで歩き回れるとは、ゲラルトを操作ということで、武器は片手剣として実装された、銀の剣。銀の剣には盾がないのですが、原作でも使われていた、陰という呪文で代用。盾を構える代わりに、クエンの印を発動し、バリアを作れたり、盾攻撃の際には、衝撃波を発生させる、アードの印が使われたり、炎を前方広角に放つ、イグニの印を使えたりと、原作に登場していた呪文まで再現されています。そしてクエストを進めていくと、異変の原因は、レイシェンであることが判明。レイシェンも、ウィッチャーにて登場していた敵キャラクターで、最後は、ゲラルトとしてこいつと戦うことになるんだ。原作オマージュな激アツ展開だな。そんなレイシェンを討伐すると、ゲラルトの武器、ウィッチャーの銀の剣と、ゲラルトになりきれる、ゲラルトアルファシリーズが作成可能になります。新大陸のウィッチャーの誕生ですね。ちなみに、レイシェンの強化個体である、エンシェントレイシェンの討伐クエストも実装され、クエスト依頼文には、ウィッチャー3での最高難易度、デスマーチに匹敵する、超高難度クエストとの記載が、デスマーチだと、クリアできる気がしねえ。まずは、ハンターハンターとのコラボクエスト。
ハンターハンター最終試験、あの人気漫画ともコラボしていたんだな。このコラボクエストは、モンスターハンターダブルクロスで登場し、その討伐対象は、ネルスキュラとゲネルセルタス。そしてクエストクリア報酬で、専用素材のハンター認定書を入手することができ、この素材を使うことで、ハンターハンターの主人公、ゴンになりきれる、ゴンシリーズ、という防具を作成することができるようになります。あれ？ゴンってこんなんだったっけか？正確には、強敵を倒すために、ゴンが強制的に成長したことで、カメラにギリ収まってるレベルに髪をうねらせた。通称、ゴンさんの姿なんだけどね。そして、そんなゴンシリーズのスキルには、痛恨会心や、激凛の他に、不運というスキルも含まれていて、これには、原作のハンターハンターを彷彿とさせる、とある小ネタが、一体どんな小ネタなんだ？実は原作でも、強制的に成長しゴンさんの姿になると、強力な力の引き換えに、戦闘後に副作用を起こしてしまうんだ。それをクエストクリア後の報酬が減ってしまう、不運スキルで再現されているのか。続いては、遊戯王とのコラボクエスト。遊戯王、美しき竜との決闘。その狩猟対象は、遊戯王×美しき竜ということで、ブルーアイズアルティメット城之内くんかと思いきや、天界竜、ジャガルマガラ。クエスト名通りに、ジャガルマガラと1対1のデュエルをしていきます。そしてクエストをクリアすることで、運命のカードという、特殊素材を入手可能。俺は、この運命のカードという特殊素材を4体、さらに、浄破剤3体と4320ゼニーを生贄に捧げ、鍛冶屋から、黒マジニャンの杖と、黒マジニャン装備を特殊召喚。遊戯王コラボでは、ブラックマジシャンになりきれる、音も装備が実装されていたんだな。驚異の完成度に、思わずテンション上がってずっと俺のターンしてしまいましたが、このブラックマジニャンの杖に、ローブの攻撃力は、146で、まずまずといったところ、いっそのこと、原作のブラックマジシャンと合わせて、攻撃力2500にしてくれればよかったのにな。それも改造猫並みです。続いては、弱虫ペダルとのコラボクエスト。弱虫ペダル、ひめひめひめ。このコラボではなんと、弱虫ペダルに登場する、御堂筋くんを、ロードバイクごと武器にできてしまえる、お供武器、御堂筋くんの猫バイクや、総北高校のジャージが防具となった、お供防具、総北猫シリーズが登場。総北猫シリーズは一旦置いといて、まさかの御堂筋くんが武器になっちゃってるのか。そのまさかで、アイルーが御堂筋くんをブンブンと振り回して攻撃。悪ふざけにも程がある、ぶっ飛んだコラボ武器、になっているんだ。御堂筋くん、これ完全に顔引きつってるだけだろ。そしてそんな御堂筋くんの、肝、という口癖にあやかって、弱虫ペダル、ひめひめひめの、サブクエスト達成条件は、モンスターの肝の納品になっているんだ。武器に御堂筋くんというチョイス。サブクエの条件も合わせて、めちゃくちゃ秀逸なクエストだな。続いては、ワンピースとのコラボイベント。今や国内のみならず、海外でも大人気のワンピースなので、そのコラボも大ボリューム。コラボクエストは全部で3つ。ワンピース、イアンクック王をクリアすると、オトモアイルーの見た目を、チョッパーに変更できる、なりきりチョッパーシリーズが作成でき、ワンピース、氷の国から来たガジュー、をクリアすると、波のクリマタクトと、ウソップの兜、そして、ワンピース、最強の宴をクリアすることで、ゾロとルフィの武器も作成可能なんだ。ゾロはともかく、ルフィって素手で戦ってたよな。アナドルベカレ。さすがコラボの神、モンハンということで、そこはうまく再現されていて、まずゾロの武器はもちろん太刀ですが、原作通り両手に一本ずつ持ち、口にもう一本を加えて戦う、三刀流スタイル。これは完全にゾロだわ、かっこいい。そしてルフィの武器は、骨に空気を送り腕を膨張させる、ギアサード状態の両腕を模した双剣。ギガントピストル、これを、双剣って呼ぶつもりかよ。完全に双剣ですが、これでボカボカとモンスターを殴り沈める、ルフィっぽいといえば、ルフィっぽいな。続いては、キングダムとのコラボクエスト。キングダム、大陸最強決定戦。主人公が大将軍を目指して戦っていく、キングダムのオマージュということで、その狩猟対象は、大名ザザミ。なるほど。将軍目指して、大名を討伐していくってわけか。それならいっそのこと、将軍ギザミの方が、合ってるような気もしなくもないですが、このコラボクエストでは、どう猛化した大名ザザミを討伐し、コラボクエスト達成時に入手できる、飛信隊の証を素材に、片手剣として再現された、主人公、真の使っていた剣、その名も、真の剣を入手できます。名前そのまんまかい。見た目に関しても、シンプルなデザインの剣に、トゲトゲのついた盾と、モンハンにもともと登場していた既存武器くらい、収まりは良いですが、ともあれこの剣で、ハンターから真のような、大将軍を目指す増量へと、ランクアップできるようになります。むしろ3ランクくらいダウンしてるぜ。続いては、ジョジョの奇妙な冒険とのコラボイベント。ジョジョとのコラボでは、原作、第4部に登場する、ヤングー刺激用のスタンド、ハーベストを模した、お供のお面を入手できるコラボクエスト。ハンティングに行こう？いや、主人公の東方丈介のスタンド。クレイジーダイヤモンドの姿をしたハンマー。
クレイジー D を入手できるコラボクエスト。黒曜石は砕けないが実装。スタンドのお面にスタンド姿の武器か。今回もなかなかにグレートそうだな。コラボ内容もさることながら、このジョジョコラボは、黒曜石は砕けないというクエストの、とある仕様でも話題になっているんだ。とある仕様？それが狩猟対象であるブラキディオスの、鬼畜すぎる強化っぷり。なんとこのクエストに出てくるブラキディオスは、体力と攻撃力が大幅に増加され、さらに、確定で最大金管サイズなので、爆撃と相まった、強力の攻撃範囲。加えて、一発でも殴れば、即切れるほどに怒り耐性が低く、常時切れっぱなしのブラキと戦わなければならない。そんな超グレートな強さなので、お楽しみのイベクエかと思いきや、モンスターハンター、トライ G 内でも、ぶっちぎりの強さを誇る、プロハンカおまけの鬼畜モンスターでした。手がつけられないほどぶち切れてるって、リーゼント頭でもバカにされたのか。続いては、七つの大罪とのコラボクエスト。七つの大罪、魔人の眷属。このクエストでは、ガララージャラの狩猟を目的とし、見事クエストをクリアすることで、特殊素材を入手。それをもとに、原作で主人公のメリオダスが持っている、歯掛けの剣を作ることができるんだ。そんな武器の見た目は名前の通り、歯が根元で折れ、剣身はほぼ残っていない。そんな生蔵作られてもな。歯掛けてる剣でモンスター狩れるのかよ。しかしそこはコラボ武器ということで、刀身が折れているにもかかわらず、本来は絶対に当たってないリーチなのに、しっかりと攻撃を当てられる。そして片手剣なのに、なぜか盾は存在せず、しかしガードはできてしまえるという、謎仕様なんだ。なんて恐るべきコラボなんだ。続いては、モンスターハンターフロンティアにて登場した、彼岸島とのコラボクエスト。その島の名は彼岸島。この彼岸島とのコラボでは、原作のシュールすぎる世界観が忠実に再現された、ぶっ飛んだ内容のクエストが特徴的で、狩猟対象も、モンハンに登場するモンスターではなく、彼岸島に登場する敵、巨人型邪気。何これ気持ち悪。ハンターは巨大な丸太を武器に、半魚人というか、魚面人というか、とにかく顔は魚で、体は人間の姿をした、キモすぎる化け物と戦うことになるんだ。まったく違うゲームみたいだな。そして戦闘の際も吹き出しで、怖いか人間よ。己の非力を嘆くがいい。と煽り散らかし、行動に合わせて、おおザバン、はぁ、といった、擬音も表示される。ここまでネタに全振りしていたとは、クエストのクリア報酬も大したものは出ないので、モンスターハンターフロンティア、運営さんが盛大にボケた、シリーズ歴代最強の、ネタクエストと言っても過言はないかもしれませんね。続いては、調査兵団装備に身を包める、進撃の巨人とのコラボイベント。特定のクエストをクリアすることで、コラボ防具の、調査兵団シリーズと、コラボ武器、超硬質ブレードを作成することが可能。これでいつでも心臓を捧げられるな。そして、進撃の巨人とのコラボということで、討伐対象のモンスターは、通常サイズの2倍はある、ドボルベルクアシュや、ジエンモーランと、規格外サイズの超巨大モンスターばかり。さらにクエスト依頼文には、進撃の巨人ならではの小ネタが、一体どんな小ネタがあるんだ？実はこのクエストの依頼人は、クイージの発達少女。進撃の巨人の、クイージの発達少女といえば、もうあの人しかいないよな。皆さんの予想通り、依頼人は十中八九、サシャブラウン。そして依頼内容を見てみると、デルクスの肝はすごく美味だっただの、ドボルベルクのコブを珍味と聞き、食べてみたいだのと、相変わらず狂気の沙汰。美味だったってことは、すでに捕食済みかよ。雑食にも程があるぜ。続いては、魔法先生ネギマ、とのコラボクエスト。ネギマ、コール世界の吸血鬼。このクエストは、ギリネブラの狩猟を目的とし、クエストをクリアすると、魔法先生ネギマとのコラボ武器、ホーマの剣という、体験を作成可能。そして、ネギマとのコラボ武器ということで、武器のデザインコンセプトは、原作のメインヒロイン、カブラザカアスナの武器、ハマの剣に、主人公のネギスプリングフィールドが習得した、闇の魔法の紋章を組み合わせた、スペシャル仕様。武器種は体験だし、実際にブンブン振り回して戦っちゃうので、魔法どころかゴリゴリの肉弾戦だな。モンハンコラボでは、魔法先生どころか、ただの体育教師に早変わりです。続いては、フェアリーテイルとのコラボクエスト。マガジン、最強獣人決定戦。そしてこのクエストは、アイルーを操作していくニャンタークエストで、狩猟対象はアイルーとメラルー20匹。右を見ても左を見ても猫まみれな、獣人たちの天下一武闘会が繰り広げられているんだ。ここは天国ですか。そしてこのクエストをクリアすることで、フェアリーテイルに登場する、激カワマスコット。ハッピーになりきれる着ぐるみ防具、なりきりハッピーや、作中に登場するギルド、フェアリーテイルのエンブレムをかたどった。フェアリーテイル刃という、お供武器も登場。このフェアリーテイル刃は、ノートをすることで小さな羽となり、この羽と合わせることで、まんまハッピーになりきれるようになるんだ。めちゃくちゃ可愛い。続いては、名探偵コナンとのコラボイベント。
こちらは、オトモアイルーがコナン君のコスプレをする、探偵猫シリーズが登場。見た目は子供。頭脳は子猫な、名探偵の誕生だな。そして他にも、犯人シリーズという、嫌な予感しかしないハンター防具も、コナン君での犯人ってもしかして、そう。あの、人のシルエットに目や口がついた、黒ずくめのあいつです。つまり一言で言えば、黒い全身タイツが、コラボ防具として登場しているんだ。そしてこの、ただの全身タイツの作成には、コラボクエスト限定素材、犯行の証拠の他に、窃盗犯、ゲリオスや、通り魔のセルレギオス、食い逃げ犯、イビル城の素材までも必要なので、全身タイツのくせに何かと必要素材が多い、手間のかかる防具になっています。それにしても、犯人とコナン君が仲良く行動って、この光景が一番のミステリーだな。続いては、犬や車とのコラボで実装された武器、鉄サイガーを紹介。鉄サイガーは、主人公の犬や車が持つ、巨大な刀身の刀ですが、モンハンでは太刀として登場。そして脳刀時は細い普通の刀ですが、抜刀すると、体験と見間違う大きさに変化したり、太刀ということで、電気ゲージを貯めれば、刀身は赤く変色。疑似的に、結界破りの赤い鉄サイガー気分を味わえたりと、原作を彷彿とさせるような、小ネタギミックも仕掛けられています。これは激アツだな。そして鉄サイガーの代名詞といえば、やはり、一振りで100の妖怪をなぎ払える必殺技、風の傷ですが、まさかそこまで再現されているのか？さすがに、一振りでモンスター100匹を倒せてしまっては、ゲームバランスも減ったくれもないので、残念ながらモンハンでは、風の傷を見ることはできなかったようです。続いては、牛尾と虎とのコラボクエスト。牛尾と虎、白面の宝庫流。クエスト名にある、宝庫流の名の通り、このクエストでは、玉三つ目の狩猟をしていくんだけど、クエスト文には、さっきから恐ろしい匂いがプンプンする、化け物とは違うみてえだが、臭くて叶わん、という一文が、モンハン界随一の、UT モンスターと捕まえて、臭くて叶わんとは何事だ。そしてそんなクエストをクリアすることで、主人公の、青月牛尾になりきれる装備が作成可能に。まずコラボ武器は、獣の槍という、総中棍、槍なのに総中棍なのかよ。ずっこけそうになるくらいに盛大なボケですが、コラボ武器ということで、ハンターの繰り出す幼虫が、牛尾の相棒の虎になるという、ファンには嬉しいギミック付き、こうなると幼虫ではないけどな。さらにコラボ防具、牛尾ヘッドでは、抜刀することで原作同様に、髪が超伸びる特殊ギミックも、牛尾ヘッドつけて、獣の槍持てば、完全に牛尾と虎になりきれるんだな。続いては、マギとのコラボ武器。アラジンの杖と、アモンの剣をご紹介。アラジンの杖は総中棍ですが、名前の通りに、武器の見た目はまんま杖。幼虫派存在せず、代わりに原作に基づいて、魔力を生み出すルフという存在が登場。いつぞやに実装されていた、セクシー航海士さんのクリマタクトや、中華少年の槍のような、イベントコラボ総中棍あるある。なんちゃって総中棍になっています。なんで総中棍のコラボ武器だけ、毎度こうなってしまうんだろうか。そして、アモンの剣は見た目通りに体験。ですが、脳刀時は二つに折りたたまれるどころの話ではなく、短剣になって腰の横に収納。脳刀のスキルレベル、100くらいはありそうな速度。抜刀すると剣がいきなり巨大化し、炎のような文様が浮き出た、黒い体剣に変身。こっちは脳刀さえすれば、ちゃんと体剣してくれるのね。それにしてもめちゃくちゃかっこよいな。続いては、銀のサジとのコラボクエスト。銀のサジ、卵の試食パーティー。このコラボクエストでの目的は、まさかの卵5つの納品。クエスト名通りに、卵パーリナイしているんだな。さらにクエストの内容だけでなく、報酬面でも、レッツ卵パーリナイ。なんとこのクエストの報酬では、銀の卵に金の卵が登場。卵の納品だけでクリアでき、報酬では金銀卵の入手と、まさに、卵パーティーが開かれているんだ。なんて美味しすぎるクエストなんだ。そしてそんなクエストをクリアすると、狩猟笛のコラボ武器、銀のサジが作成可能。その正体は見た目通りに、超特大の銀のスプーン、狩猟笛とは、打楽器やら弦楽器やら、挙句の果てには楽器以外の狩猟笛も登場していましたが、ついにスプーンを笛呼ばわりする、究極形に到達したようです。続いては、刃とのコラボクエスト。刃、風神と雷神。このコラボクエストは、ベリオロス足と、神王画の連続狩猟をするクエスト。それで風神と雷神ってわけか。ついにモンスターハンターライズで、本物の風神雷神が出てきてましたが、このクエストをクリアすることで、剣豪の奥義書という、特殊素材を入手でき、原作にも登場する、覇王剣を作ることができます。どこぞの勇者が持ってそうな、西洋風な見た目でかっこよいな。そんな主人公武器ビジュアルな覇王剣ですが、両刃で巨大な刀身。さらに鞘もないので、見た目はまんま体験ですが、実際の武器種は立ち、まともそうなコラボ武器かと思いきや、見た目と実際の武器種が違うのか。続いては、デンジャラス G さんとのコラボ。デンジャラス G さん懐かしいな。そのコラボ内容はまず、可愛いワズのお供が、デンジャラス G さんに早変わりしてしまう、なりきり防具、おめかし DG さん。
この防具を身につけるとあら不思議。全ハンターの癒し、アイルーちゃんが、ハゲ散らかして、ダルダルタンクトップ姿の、中年親父に、これがお供って精神的ダメージがえぐい。しかしさらにデンジャラスなのが、コラボお供武器、デンジャラスなあれ、デンジャラスな何？その全貌はなんと、トグロを巻いた、ピンク色の立派なうんこ。コミカル調ではあるものの、棒にぶっ刺さった、そのまんまのうんこが、お供武器として登場しています。お供に何注文も出せてんだよ。さらに、汚ねえのは見た目だけでなく、生産素材には、モンスターの糞が使用される徹底ぶり。そして性能面でも、攻撃、切れ味ゲージともに低く、会心に至ってはマイナスと、見た目だけでなく性能面でも、まさに、クソ武器。これで鬼火力に超切れ味でも、できれば使いたくないけどな。続いては、ハンマバキとのコラボイベント。バキコラボ最大の特徴は、防具も護石も装備できない。いわゆる裸装備で挑まなければならないという点。自身の腕っぷしだけで、人王がやらイビル城やら、危険度の高いモンスターを倒さなければいけないんだ。さすがは男の漫画。コラボ内容もめちゃくちゃ脳筋だぜ。そんなクエストをクリアすると、地上最強の生物、浜裕次郎をモチーフとした防具、地上最強シリーズや、バキがモチーフにされた、王者シリーズが生成可能。防具とは名ばかりに、筋骨隆々なパンイチ姿。背中にはしっかり鬼の顔まで再現され、まさにバキになりきることができるんだ。原作通りの強さなら、これ着て突っ立ってれば、モンスターの方が勝手に自滅してくれそうなんだけどな。そしてコラボしているのは防具だけでなく、ハンマ裕次郎をモチーフにされたハンマー、鬼の顔や、登場人物である、花山薫をモチーフにされた体験、人権、男立ち、ハンマバキをモチーフにされた双剣、ハンマバキ流、格闘術が生成可能。中でもぶっ飛んでいるのが、ハンマバキの双剣もとい、双剣、双剣ってまさか、そう。この武器は過去作でコラボした、棒麦わら帽子の海賊武器同様に、ただの素で。しかし武器種類的には双剣なので、もちろん尻尾の切断だって可能。それにより、絵的には、素手でモンスターの尻尾を引きちぎるという、原作顔負けのぶっ壊れた強さを、拝むことができるんだ。突っ込みどころが多すぎてもうついていけません。続いては、クローズとのコラボイベント。クローズとモンハンシリーズとのコラボの馴染みは深く、おなじみスカジャンにチェーンを垂らしたパンツといったヤンキー姿の坊やシリーズのみならず、背中にドクロが描かれたライダースジャケットで暴走族ファッションを楽しめる武装戦線ジャケット、挙句の果てにはお供アイルーにまで坊やシリーズが登場し、金髪リーゼントにグラサンでグレにグレまくっています。こんな格好でも可愛すぎるんだが。そしてスキルの内容も、攻撃力アップやスタミナ急速回復、挑発と、なかなか実践的な構成、攻撃力アップに挑発か。さすがはヤンキー、気合が入ってるな。しかし唯一の弱点が、世界観のミスマッチから、ほとんどの武器が似合わないという点。釘バットとかあればバッチリなんだけどな。なんかちょっと違う。続いては、ケロロ軍曹とのコラボクエスト2つ。1つは、お供の顔をケロロ軍曹に変える、ケロロフェイクを入手できる、ケロロ軍曹、偵察任務。もう一つは、ハンターの顔をギロロ5丁にする、ギロロフェイクを入手できる、ケロロ軍曹、侵略作戦、であります。ここにもケロロが一匹。見た目通りに、いわゆるネタ防具なのですが、素材入手のためのクエストでは、攻撃倍率が、シリーズトップレベルに上昇させられた、4000cm 級の、超巨大ワンパンガノトトスと、サイズ以外は普通な、超ミニサイズのガノトトスが、同時に出現し、どちらか片方を討伐しろというもの。防具の性能は、難易度に比例するほどではないので、またしても、カプコンさんの悪ふざけが発動しているんだ。ついにコラボしたクエストでまで、ぶっ飛び始めたか。続いては、マクロスとのコラボクエスト。マクロスデルタ、新たなる戦を止めたち。このクエストでは、立体闘技場を舞台に、ケチャワチャ、リオレア、ライゼクスの狩猟を行います。乙女なのレイヤーさんしかおらにゃん。そしてクエストクリア報酬でもらえる、マクロスデルタコインを素材とすると、メカニック仕様で、かっこ可愛くなったお供を拝める、ニャルキリーシリーズが生成可能。なんかめちゃくちゃ強そう。実際、装備の説明文によると、素早い動きから放たれる斬撃は、計り知れない威力だったり、スタイリッシュな主翼で、高速狩猟を実現したりと、何かとスピーディーな模様。続いては、四つ葉とのコラボ。こんな、のほほんとした作品ともコラボしていたのか。その通りだぜ。なのでクエストは、お供アイルーを操作する、ニャンタークエストで、内容もムーファの毛を納品するといった、比較的平和で、のほほんとしたもの。そしてクエストをクリアすることで、作成可能になるのが、お供武器、丸めた新聞紙と、お供防具、なりきり暖房の2種類。丸めた新聞紙は名前の通りに、丸まった新聞紙。なりきり暖房は、四つ葉とに登場する、暖房というキャラになりきれる装備です。原作では、電池で目が光るという仕掛けがありましたが、モンハンでも抜刀することでしっかりと再現。
しかし顔にヒゲが生えていたり、耳が生えていたり、ダンボーをモデルにしながら、猫っぽくアレンジもされていて、ダンボーならぬ、ニャンボーになりきれる装備なんだ。要は、ダンボールかぶって、丸まった新聞紙を武器にしようっていうのか。なので防御力はまさに神装甲で、おまけにダンボールらしく、人、水が弱点。原作のダンボーは、目から破壊光線を打てたり、ミサイルが搭載されていたり、ジャンボジェット機よりも早く動くことができたりと、魔改造が施されていますが、モンハンでは、防具は神耐久で、武器は生蔵で低スペックな模様。丸めた新聞紙じゃ、ハエ叩きならぬ、ランゴスタ叩きくらいにしか使えないな。続いては、テルマエロマエと、モンスターハンターフロンティアとのコラボイベント。テルマエロマエコラボでは、クエストは登場せず、イベントコードを入力することで、コラボ武器の作成が可能。ファミ通には、平たい顔族よ、これが仮だ。と、テルマエロマエコラボらしい歌い文句が、毎度、モンスターハンターフロンティアコラボの、思い切りの良さは凄まじいな。そして作成可能な武器は、赤いタオルと、湯筒を持った、全裸の男性彫像。その名も、テルマエロマエ、という体験。明らかに武器じゃないし、少なくとも、剣と言える代物ではないんだが。しかし、武器としてしっかりと背中に背負えたり、足をつかみして、構えることができたり、お尻を撫でてあげれば、切れ味もしっかりと回復。いやどういうこと？絵的になかなか際どいですが、この通り、しっかり体験として扱うことができるんだ。最後は、ドリフターズとのコラボクエスト。ドリフターズ、孤島の漂流者、というクエスト。このクエストではクリア報酬として、大蛇竜王義書、というアイテムを入手でき、素材とすることで、主人公の、島津と吉佐が所持している、漂流者の刀が生成可能。見た目的に、今回のコラボ武器は太刀か？見た感じでは、どこからどう見ても太刀だけど、実際は体験に分類されていて、背負ってみると鞘があったり、抜刀すれば、日本刀のような和風なデザイン。そんな、太刀にしか見えない体験を作るための、コラボクエストでは、ブラキディオスが登場。コラボクエのブラキディオスって、心当たりがありすぎて嫌な予感がするな。そんな悪い予感は的中で、このクエストでは、アイテムの持ち込みは禁止され、ベースキャンプにある、アイテムボックスの中には飛躍もないので、一度力尽きたら、状況はかなり絶望的。加えて、このクエストに登場するブラキディオスは、どう猛か個体なので、あの頃のトラウマが蘇ったハンターさんも、多かったのではないでしょうか？そんな感じでこのチャンネルでは、モンスターハンターに登場する、様々なモンスターの生態の解説や、いろいろなランキングを発表しているので、ハンター諸君は、チャンネル登録、コメントで、応援してくれると嬉しいぞ。では最後までご視聴いただきありがとうございました。